こんにちは、青い彗星です。いつも動画をご視聴いただき誠にありがとうございます。本日もですね、タイトルにありますけども、購入した銀貨骨線関係ですね、届いたので開封していきたいというふうに思います。さあ早速ですね、こちら一つだけですね、今回は開封していきたいと思います。はい、ということですね、今回購入したのがこちらの4枚になりまして、実はですね、全く年号とかはですね、一緒の4枚になります。で、1枚だけですね、紹介させていただきますと、こちらがですね、旭日朝日龍50銭でして、発行がですね、明治4年のものになります。で、明治4年なので1871年ですね、はい、の発行のものになりますので、もう、100年以上前というようなものになります。で、こちらについては重さ 12.5g で、品位ですね、銀が 80% ぐらいですので、だいたい1枚あたり、10g という形なんで、銀の価格だけでいけばだいたい1000円ぐらいなんですが、主にですね、この明治4年のやつについてはですね、前期と後期というのがあって、主にこの前期の場合はですね、ここがですね、本のところがこう羽本で、で、後期の方が留め本といってですね、この本の下の部分が跳ねてないんですが、今回購入したやつは全てですね、留め本になっているので、後期ということで、基本的に並品で大体1万4000円ぐらいということで、こちらもですね、某フリマサイトの方で1万2000円だったので、ちょうど並品の価格並みで購入したというような形になります。で、重量もですね、基本的にはカタログ値とほぼ変わらないですね、12.5g ということで、特段に偽物ではないと。で、基本的にこの、何ですか、厚みとですね、横の幅も基本的に4枚とも一緒なので、重量のところから見てもですね、偽物ではなくて、基本的には本物であろうというような形になります。はい、ということでですね、現在、もともと明治30年から明治38年まで発行されている龍50銭の方をですね、集めていたんですが、ある程度基本的にですね、年号を揃え終わったので、今度はですね、旭日龍50銭の方ですね、明治3年とか、明治4年、こういったところをですね、今ちょこちょこ価格がですね、折り合うものだけ買っていってるという形になるので、またこの辺もですね、前回同様なんですが、揃ってきたところでですね、持ってる龍50銭の銀貨のですね、コレクションの紹介をまたさせていただきたいなというふうに思います。はい、ということでですね、本日の動画は以上となります。最後までご視聴いただき誠にありがとうございました。